避難先から戻って唖然とする人々でした。ああやっちゃいましたね。やっちゃったな。あ、これ弁償しろとかなったらどうすんだ。我が家は破産かもしれませんね。シンデレラと母親の所業にため息をつく姉たち。しかしその時、すごい、すごいすごいすごい、見た、シャンデリアを一蹴りだよ。かっこいい。いや、王子様、やっぱ男たるもの強くあるべきだよね。いいなあ、僕もあれくらい強くなれたらなあ。あの人、僕を弟子にしてくれないかな。皆が唖然とする中、一人だけ目を輝かせる王子様。彼は非日常が大好きでした。王子様、まずもって元凶はすべてあの人にあってだな。え、だから、いやだからって、普通は危ない目にあって怖かったとか、え、ちくしょう、あいつら人を危ない目に合わせやがって目にもの見せてやるとかなるものだぞ。ルート3点は、そんなありきたりなことしか言えないやつはルート3点。初対面でこの仕打ち、もしや顔に似合わず佐渡王子住んでる発見。もううるさい。ははー、アンディ助けてくれ、俺のもろくて繊細なスウェイトハートがこんなことに砕け散りそうだ。こうしてママ母の思惑とは少しずれたところで、姉たちは王子様と仲良くなりました。そして王子様がシンデレラ弟子入りを志願するのはまた別の話。めでたしめでたし。いや、さすがに最後無理やりすぎるでしょ。ってか誰だお前。別にいいだろ。というかドタチンってここで呼ぶって書いてあるんだから呼んでくれないと。だって誰だか分かんないんだもん。うわっ、見つけたぞ、いいぜ。めでたしめでたし。だ誰だ、だ誰だ。はい、ありがとうございました。というわけで、はい、そろそろ本当にお別れの時間が、お別れの時間ですね。迫ってまいりました。はい、あっという間でしたね。はい、というわけでここで皆様にお別れのご挨拶をお願いしたいと思います。まずは中村さんから。はい、中村です。そうですね、皆さん本日はどうもお越しくださいましてありがとうございました。お疲れ様です。アニメがですね、この間18話ですかオンエアになったばかりでですね、もう物語も佳境に突入して、これからどういう風になっていくんだろうっていうのが、まあアニメから入られている方にとっては楽しみなところだと思うんですけど、まだまだですね、デュラララの世界は広がりが残っていますよ。僕らも最終回まで終えたから言えるんですけど、でですね、やっぱりそういうところもいつかはやってみたいですし、皆さんと一緒に見てみたいですから、これからもですね末永く応援していただければ、そこら辺もやることができるんじゃないかななんてちょっと思っておりますんで、これからも、ずっと応援をし続けてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。では続いて小野さん。はい、小野です。静雄という役はですね、どうしたどうした、汗がな。そうだろ、すげえ汗かいて、汗かきべそかき作った役柄なわけですよ。いや、マジでだ、ほらマジでだ。何がおかしい。まあでもね、ですよ、本当にマジで現場での脇汗がすごかったね。すごい、まあね、この内側からね、静雄はもうゴーって来ないとダメですもんね。いはい、はい、もう何回も声帯が破けそうになったか、プルルチーくらいまで本当に行ったわけですよ。でもなんかね、その自分の中でも新しい役でした。でも新しいことをやるっていうのは本当に素晴らしいことで、役者もスタッフさんもみんなそういう新しいことをやって、で、それってみんなになかなか受け入れられなかったりする恐れもあると思うんですよ。でもこうやってね、今日遠くからもはるばる来ていただいたように、すごく手応えを感じていて、で僕たちが何より面白いなと思ってる、すごくいいなと思ってる作品です。それが受け入れられたことがとっても僕は嬉しいです。なのでですね、これからもぜひデュラララを
応援してください。そしてこれからの展開にご期待ください。ありがとうございました。じゃあ続いて神谷さん。はい、今日は皆さんお越しくださいまして本当にありがとうございました。まあ、小野くんも言ってましたけれどもね、やっぱり原作があるものなのでアニメーションっていうのは、イメージの固定をしなくちゃいけない。その原作を読んでいる中で、まあ、これだけの人数の方がいらっしゃるとそれぞれ多分イメージが違ったと思うんですけれども、そんな中でちゃんとしたこれが答えですよっていうものを提示しなきゃいけない中で、やっぱりその僕個人の話をさせてもらうと、まあ、折原伊沢って役は多分本当に10人問いろ全くもってみんな違うイメージを持っていた役だったと思うんですよ。だからそんな中でやっぱり、マイクの前で答えを出さなきゃいけないっていうのは非常に僕にとってもプレッシャーでした。でもやっぱりこうして、支持してくださる皆さんにお会いして、あ、なんかやってこれてよかったんだな、俺はなんか間違ってなかったんだなっていうのをちょっとここで確認できて本当に、改めてよかったなと思います。デュラララという作品に、参加できて本当に本当に嬉しかったです。っていうとなんかもう全て終わってしまいそうですけれども、まあ、あの DVD リリースとも等も残っておりますので、まあ、そちらの方にね特典でいろいろ今後ついていくでしょう。まあね、僕も歌わせていただきましたし、なのでぜひそちらの方もですね合わせて聴いていただけると嬉しいです。本当に今日はありがとうございました。じゃあ続いてマモちゃん。はい、皆さん今日は本当に本当に楽しい時間をありがとうございました。皆さんと一緒に過ごせて本当に、幸せでした。これもデュラララの持つ作品の持つパワーなのかなと思って、さっきイベントでも言いましたけど本当に面白すぎるし、面白すぎるメンバーが揃っているし、なんかこういう環境で本当にお芝居ができるっていうのが本当に幸せで、でもちろんのびのびとやってはいたんですけど、そのちゃんとその正臣の真の部分っていうのを捉えて演じていきたいなって思っていたので、心を許せるけどもすごく厳しい仕事に対してすごく厳しい、みんなと一緒にできたっていうことがやっぱり僕にとっての成長にもなりましたし、すごくいい環境で、アフレコをやらせてもらっていました。なのでやっぱりこれだけで終わってしまうのが非常に寂しいという思いがやっぱ正直なので、これからもどんどんなんかデュララで展開していけたらなと僕も切に願っております。皆さんも、応援してください。今日は本当にありがとうございました。じゃあ続いて花ちゃん。はい、今日生アフレコシーンで帝と正臣とアンリの3人のほどほどシーンをやりましたけれども、はい、あれをやってからね今後のオンエアを見ると ね、はい、ジンとくるわけですよ。そこ笑っただからね今後にも期待してほしいですしね。そうなんですよ、うん、ぜひぜひこれからもですね、期待してくださいな。あとそうですね、みんな楽しかったですか。よかった。ならよかったです。じゃあ最後トシ君が決め台詞を言ってお話ししましょう。ほんとすごい無茶ぶりだ。ほんとめちゃくちゃするよね結構ね。でも嫌いじゃないぜ。なんかデュラララみたいなやつ。またもうお題もめちゃくちゃ曖昧。お題も曖昧だよみたいなやつってなんだよ。あいつ大変だね。ちなみに9欲しい9欲しい。ちなみに挨拶はもう終わったの？あ、終わったの？そうだ、私まだ終わってなかった。いや、本当に、本当に現場も楽しくてですね、これがもっと続けばいいなと思っております。なので、これからもぜひぜひ応援よろしくお願いいたします。じゃあ、トシ君お願いします。ジョタタオー始まります。この後すぐ。ありがとうございます。はい、というわけで、豊永でございます。本日はね、花ちゃんと二人で司会進行ということで、ごめんなさい、なんか拙い進行で私、何をおっしゃいますやろ。とんでもない、こちらこそ暑いね、なんかね暑いな、ここは暑い、楽屋か。それ戻ってから言う。暑いね、戻ってから知らない。楽屋お客さんほらこんないっぱいいるんですから。本当です、本当にこんなにねたくさんのお客様に、来ていただいて、そしてあの皆さん本当に温かくて
優しくて、そしてね、先輩方に、僕は本当に助けられたので、現場でもね、こういうイベントごとでも助けられましたので、まあ、これからもどんどん精進していきたいなと思っておりますので、先輩方一つよろしくお願いいたします。こっちによろしくこっちによろしくなんだね、はい、そして、今日お越しくださった皆様本当にどうもありがとうございました。またぜひね、こういうイベントごとがやれたらいいなと、その時はまた再び司会進行で少しは腕の上がっている豊中が見せられればいいなと思っておりますので、それなりに期待して待っていてくださいというわけで本日本当にどうもありがとうございました。で本日は DVD 発売でデュララプソディ in 光が丘にお越しくださいまして本当に誠にありがとうございました。これからもデュラララの応援をよろしくお願いいたします。それでは皆さん、さようならララ、さようならララ、さようならララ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